はい、おはようございます。塚原農園です。今日は玉ねぎの種まきをしたいと思います。今日まくのはこちらマッハという早生タイプの品種。今種をまくと4月中に早く収穫ができて、生サラダでも食べられるような美味しい玉ねぎが収穫できます。そして中晩生のネオアース、こちらの品種は貯蔵性に優れていますので、今9月中に種をまきますと5月下旬から6月にかけて収穫ができます。年末まで収穫したものを保存可能です。晩生タイプケルタマ、ネオアースにすごく似ているんですけれども、巻き時はほとんど同じになって、収穫時期もほとんど同じになります。ケルタマとネオアースはケルセチンを多く含むということで、ケルタマの方がネオアースに比べるといくらか栄養分が高いということです。そしてもう一品種、中晩生タイプ、これも同じように今種まくと5、6月に収穫ができるんですが、これは通称赤玉ねぎという、ね、品種になります。小状赤という品種になります。こちらも大きくさせてサラダに適した生サラダでも食べられる美味しい玉ねぎです。今日はこの品種4つを種まいていくんですけれども、代表で、まあ、全部種まきは同じになりますので、こちらを使って種まきをさせていただきたいと思います。とても簡単な苗の作り方としてご紹介させていただきたいと思います。まずは種をまくために必要なもの、下に引くこのようなトレイ、育苗箱と呼ばれるもの、結構硬いプラスチックのようなものでできています。まずこれが一つあると便利だと思います。そして種をまくために必要なポットですね、今回はこちら使います。すごく小さな穴、2センチ3センチぐらいの小さなものなんですけれども、縦が30センチ、横が60センチの長さ、これ200穴と呼ばれるね、セルトレイと呼ばれるもので、200個穴が開いてあるものになります。これを使います。これに土を詰めていくんですけれども、このまま土を詰めると玉ねぎ根っこ、お尻のところから、ここから根っこが出てしまいますので、この育苗箱の上に乗せる前にこのようなものがあると便利です。これワンタッチシートと呼ばれるもので、このように引いておくと下から根っこが出ないということですね。これは、クリアファイルのようなものでできてます。これは何度も使い回し可能です。でもう一つ、これでも大丈夫ですね。これわらばんしみたいなもので、エコパピーと呼ばれる紙でできたものになります。これは1回使い限りになります。これはどちらでも構いません。じゃあ今回はワンタッチシートの方でやらせていただきたいと思います。この育苗箱にワンタッチシート1枚を敷いていただいて、そこへこちらのものを使うんですけれども、直接この中に土を詰めるときに、ここへ隙間に土が乗ってしまいますので、まずは空のものが1枚あると便利ですね。空のものでまずは1枚置いていただいて、そこへセルトレイを乗せます。でこちら隣にあるのが、これが種をまくために使う育苗バイドと呼ばれるもので、園芸バイドとかですね、バーミキュライト、ピートモス、ゼオライト、などいろいろあるんですけれども、すごく軽いです。で水を含むといつまでも乾燥あまりしないんですね。とても苗を作る育苗管理が楽にできます。これを袋から開けたら、乾いているようでしたらあらかじめ前もって水を加えてよく練ってください。水の加減具合なんですが、軽く握っていただいて手のひらをパーにしていただいたら、お団子状になるような感じがちょうどいいです。指でやると少し崩れるぐらいですね。はい、それではこちらセルトレイ200穴の方にバイドを入れていきます。まずは山になるように土を上に乗せましょう。あとは手のひらを使っていただいて、よく均等にならして中に土を詰めていきましょう。あまりギュッと押さないことですね。この四つ角、あと周り、ここが意外と土が入りにくいので、ここもきちんと土が入るように指先などを使って
軽く押してください。あまり押しすぎは注意です。ある程度入れていただいたら余分な土を指で、すり切り落としてください。はい、詰め終わりましたら、先ほどの育苗箱ワンタッチシートを敷いたところ、ここへ移し替えます。はい、まあ、移し替えた理由としては、土を詰めるとこのように余分なものが育苗箱の底にいっぱい載せてるんですね。はい、土が詰め終わりました。次は穴を開けていきます。玉ねぎの種まき、だいたいこのポットの表面から約1センチぐらいの深さで穴を開けていきます。そこでこれと同じトレイがもう1枚あると便利です。はい、空のトレイを上にあてがっていただいて穴を合わせます。で、手で下に押し付けるだけで簡単に穴を開けることができます。ゆっくりと引き抜きます。はい、これで一瞬で穴を開けることができました。みんな均一に入っているのを確認したら、ここで種を落としていきましょう。はい、それでは種を開封していきます。種をまくときはこのようなお椀に一旦開けると巻きやすいと思います。はい、今回20ミリです。結構量がいっぱい入ってます。種は黒いですね。とても小さな種になります。1ミリ2ミリぐらいの大きさですね。アブラナ科と違って種はまん丸ではありません。はい、ではこちらのポットに種をまいていきます。一つの穴に対して一粒ずつ種を落としていきます。この種まきは発芽した後間引きなどをせずに、そのまま苗を引き抜いてそのまま簡単に植えられる方法として種まきをしております。これはほんの一例として参考にしていただければと思います。今種をまくと植え付けするのが種まきから大体なんですけれども30日から50日ぐらい、まあ、これはその玉ねぎの苗の大きさに合わせて植え付けもできますし、その気候に合わせて植え付けもできます。あまり太い立派な苗にしてしまうと春になってから遠が立ってしまうことがあります。太すぎずそして細すぎずというところで苗を植え付けていきますので、日数はあくまで目安になります。ここで2粒ずつ撒いてしまいますと、アブラナ科と違って間引きなど、ね、引き抜いたりはできませんので、1つの穴に対して1粒ずつがおすすめです。今回は1つのトレイ200穴空いているトレイを使っていますけれども、もう少し穴が大きい288というものも十分大丈夫です。ただそちらは一つ一つのマス目が小さい、梅土土が少ないので乾燥しやすいです。家庭菜園の方また農家の方などでも定期的に管理ができるような、こまめに水の管理などができる方は288の方が効率はいいと思います。週末菜園やなかなかこの朝1回だけ水をあげて、他はちょっと管理が難しいなと言われる方はこの200穴あたりがちょうどいいと思います。この上のサイズもいろいろあるんですけれども、200穴以上になってしまうと玉ねぎを作る苗の場合ちょっと梅土が大きすぎて、今度逆に植え付けをするときに植えづらくなってしまいますので、200穴までがこれが一番大きいサイズだと思ってください。深さ1センチの穴、一粒ずつ、一穴に一粒ずつ種を落とすということを、はい、これすべて今の品種ご紹介したもの、巻き方はすべて同じになります。とても簡単な作業になります。
今回はこの巻き方でご紹介させていただいてますけれども、他にもいろいろな巻き方がありますので、今年はいろいろな方法で種まきをご紹介していきたいと思いますので、お時間ありましたら終了画面に種の巻き方などいろいろと載せておきますので、よろしかったらそちらもご覧ください。終了画面の方にアイコンをクリックタップしていただければ、そちらの動画も再生することが可能です。玉ねぎ、昔はもうちょっと早く種まいていたんですけれども、ここ最近近年では冬がとても暖かいので、種をまく時期を昔よりも1週間2週間と遅らせています。以前でしたら秋の彼岸頃から種をまいていたんですけれども、あまりにも苗が太すぎてしまう、気候が暖かいということもあって、今ではもう9月下旬10月の上旬あたりを目安にまいております。種がまき終わりましたら、上に土をかぶせる作業、覆土をしていきます。覆土もいろいろあると思うんですが、家庭菜園のように一般なやり方としてはバーミキュライトがおすすめです。このような小さな小袋で販売されていることが多いと思います。もう一つ、このようなイネニカと呼ばれるポーラス状の計算室新肥料と呼ばれるものもあります。参考までに、こちらはこのような軽石を砕いたようなものなんですが、計算と呼ばれるものが植物をすごく丈夫にさせる働きがあります。でカルシウムも入っています。その他鉄、マグネシウムとか、まあいろいろと微量な栄養素もなども入っていますので、参考にしていただければと思います。今回は比較的手に入りやすいであろうバーミキュライトを使わせていただきます。こちらも石を高温で焼いたものなんですが、バーミキュライト、これを上にかぶせていきます。使う理由としては、種をまいた後水切れを起こす心配のないようにと、これを使っていきます。これは水を含むと何倍にも膨張して乾燥を防ぐことができ、発芽がきちんと揃うことができます。穴が開いている状態で種を落としてあるんですけれども、ここへバイドを使わずにこのまま直接バーミキュライトを上にかけてしまいます。穴が埋まる程度で薄くかけてあげましょう。完璧に埋めようとせずとも、この枠のところにほんのりと少しだけバーミキュライが乗っていますので、今度は水を与えるときに上に乗ったものが流れて穴に落ちますので、完璧に穴を平らに塞ぐようにせずに薄く巻いていきましょう。はい、覆土作業が終わりましたので、次は水を与える作業、灌水作業、水やりをやっていきます。ゆっくりと優しい水で少しずつ与えるようにしてください。勢いよく与えてしまうと種がよそへ移動してしまうことがあります。 2,3 回に分けて与えるようにしましょう。ではまず1回目、最初与えていきます。はい、これで少し待ちます。今与えた水がバイドの表面を伝って下にゆっくりとゆっくりと浸透してます。ここでいっぺんに与えてしまうと溢れてしまいます。下に染み込む量よりも溢れる方が多くなってしまうと、これでも種が移動してしまいますので、10秒15秒ぐらい待ちましょう。はい、もう一度与えます。はい、これで水やりを、が終わりました。あとはこのまま種をまいた当日水を与えて、毎日朝1回の水をあげてください。で、発芽するまではたっぷりと水を与えてください。種をまいてから3日ぐらいすると、少しずつところどころちょろちょろと発芽してくると思います。で、1週間ぐらい経つと全体的に揃ってくると思います。
高さはまだ数センチぐらいだと思います。1センチも満たないと思いますけれども、2週間ぐらいすると大体全体的に1センチで発芽してくるとも思います。今日種をまいた場合、種をまいた日から、まあ、大体1ヶ月か40日ぐらいで苗は出来上がるんですけれども、これもその時の気候で多少前後しますので、苗の太さ、まあ、5ミリ6ミリと、まあ、そのぐらいの苗を見計らって植え付けをしていきます。そして苗を育てる場所なんですけれども、ビニールハウスなどをお持ちの方はビニールハウスの中で、換気は朝と晩もしたままで、ビニールハウスをお持ちでない方は外の畑の風通しのいいところでも大丈夫です。風の強い日、また台風など大雨の日などは、直接風の当たらないところ、強い雨の当たらないところに避難をするように。普段の普通の雨ぐらいでしたら畑に置きっぱなしでも大丈夫ですが、なるべく下はコンクリートブロックなど一つ置いて一段高くしてあげると、とても病気にかかるリスクが減ります。風通しのいいところ、そして日当たりのいい南側に苗を置いて、これで苗を育ててください。はい、ということで今日は玉ねぎの種まきとしてご紹介をさせていただきました。今日の動画いいと思う方は高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。いつもご視聴いただきありがとうございます。またよろしくお願いいたします。